こんにちは、シンガーソングライターのとみこです。皆様いかがお過ごしでしょうか。今日はとみこランド第12弾をお送りしたいと思います。このチャンネルではとみこのラジオドラマや歌など公共の電波でオンエアになった作品をご紹介しています。よろしかったらチャンネル登録といいねボタンよろしくお願いします。いつもありがとう。元気でまたミラクルトミコ。 Hi everyone, it's Tomiko. Welcome to my room. I'm glad to see you again. 2021年4月5日月曜日、元気でまたミラクルトミコ始まります。毎月第1月曜日午後2時から3時生放送でお送りしております。皆さんのお相手はシンガーソングライターとみこ、よろしくお願いします。とみこのエンタメは世界を救う。誰の心の中にもエンターテインメントがあります。目に見えないものこそが人の心や気持ちを救ったり豊かなものにすると思うんです。このコーナーではとみこやゲストさんの歌のライブや朗読、お芝居、演劇や素敵なアーティストさんの曲のご紹介などをしていきたいと思います。昨年10月よりスタートした世界の名作シリーズの中から青い鳥の連続ラジオドラマを今日もスタジオからお送りします。連続ラジオドラマ青い鳥第7話未来の国。貧しい木こりの子供チルチルとミチルは魔女から鳥かごを渡され青い鳥を探す旅に出かけました。明るく楽しい音楽とともにどこからともなく羽を生やした小さな小さな幸せと喜びの天使たち。お母さんの天使も舞い降りてきましたが、青い鳥のことを尋ねた途端みんな消えてしまいました。チルチルがさらにくるっとダイヤを回すと、そこにはたくさんの小さな小さなベッドの上に地上に生まれる前の赤ちゃんたちがすやすや眠っていました。明日生まれる赤ちゃんも200年後に生まれる赤ちゃんもみんなが自分が生まれる時を待っていました。その中の赤ちゃんがパッチリと目を覚ましました。チルチルは声をかけました。こんにちは赤ちゃん。こんにちは、君はもう生まれているの？生まれると面白い？面白いよ、いろんなことがあるんだ。そりゃ悲しいことや悔しいこととかめんどくさいこともあるけど。へえ、地上ってきれい？きれいよ。海があって山があって川があって花が咲いて鳥が鳴いてるの。お菓子やおもちゃは自分のものではなくても見ることはできるのよ。君はずいぶん小さいね。いつ生まれてくるの？200年先だよ。まだそんな先なんだ。それまで何してるの？寝てるの？寝てなんかいないよ。いろいろ忙しいんだよ。発明しなきゃならないんだもの。発明だって？そう、発明の準備をしてるんだ。地上に行ってからみんなの幸せに役立つものを
発明することになってるんだ。続く。Thank you.